カエルの話つむねむねしてるね。カエルの話つむねむね。ゴージャス食べ放題、原則3日前までのご予約になります、うん、これすごいでしょ。じゃあ相当いいものが準備されてるというわけだ。これすごいでしょ。しかもなんか値段も安いのよね。安いって言ってもまあまあ安いよね。でもこの和牛でさ、これ食べるの安いよ。安いよ、マジで。あ、これでやるんですか。そうですね。あ、すごい。60分っていう表示があるんですけれども、それがゼロになると自動的に頼めなくなってしまうので、それまでにご注文してください。はい、こちらからご注文お願いします。すこれさ、和牛じゃないんだね。まあさすがにタンはほら和牛はもうとんでもない高いから、とりあえずタン。これでも0円だ。本当だ、食べ放題やから。いや和牛、とりあえず和牛からいきましょうよ。和牛赤身、和牛赤身、まあ、誰でしょうね。4種類全部別にするか。じゃあカルビ、うん、和牛特選カルビ、特選でしょうね。でロース、ロース、和牛特選、特選ロース。これ和牛ハラミがだよ。ハラミある。あ、これはやっぱね、内臓物はね厳しいの。内臓物はね、内臓物は多分ない、和牛ないと思う、うん、じゃあさっきのタンで、なんかタンの、じゃあ普通の方、うん、厚切らない方で、塩で厚切らない、うん、で終了。お、キムチとこれは出てくるんだ。そう、前菜としてね。まずは水で乾杯。いただきます。ユッケジャンクッパ、いつもこれ頼むから俺は、うん、せいやはなんかこれはもう通常ライス。あ、ネギ飯いいじゃん。激辛プルコギ飯あるけど。いや、ネギ飯だな。、うん、チュー。もうこういう時はおすすめ見るんですよ。何にもない、何にもない。おすすめが登録されてないという事件。あ、ゆうやです。せいやです。せいやです。ありがとうございます。和牛、はい、特選和牛赤身、はい、あ、ざーす。これは特選和牛、和牛。焼く前のストレッチ。これもストレッチ。テーピング忘れた。手とここに巻かなきゃ。白いテーピング。早く焼けようと思ってた。肉焼けてるよこれ。赤身です。特選和牛赤身、うん、綺麗だね。で、我々タレを準備してないですね。それはこれはピュアタレ。ピュアタレだ。ピュアタレ。やっぱピュアタレでしょ。やっぱここといえばピュアダレだよね。ピュアダレ有名だよね、ピュアダレって。ネギ飯うまそうだね。この焼き台いいな。さすが進歩だね。それってそうやってやるんだ。そうだよ。初めて知った。よくラーメンとかでさ、はい、でやっちゃうと、はい、湯気入っちゃうから、湿気ちゃうから、そう、湿気防止。その2人意味あったんですね。一応ある。さあ、ネギ飯いいな。あ、おいしい、おいしい。食べ放題のクオリティじゃねえの、これ高いの、結構クオリティが。あ、これが食べ放題ってすごいね。うん、うん、これうまい。さすが JA 直営だわ、
下味もちゃんとついてる、うまい。やっぱ焼肉ってこういうことだよな、うん、見てこれ3枚しかない2人で3枚これ見て、ユッケジャンクッパ、これも食べ放題。色綺麗だね、肉、うん、めっちゃ綺麗、うん、もう食べれるよ、うん、多分カルビこういう特選、3分の2を食べるというねしかも高速で、俺が食う前にお兄ちゃんさん、お腹減った、うん、柔らけ、はい、おはようございます。下味もね、すごいしっかりついてるんだよ。そう、これがね、大事なんだ、意外と焼肉って。そうそうそう、結構こういうこれホリエモンです。いってらっしゃい険しい顔、和牛のロース、うまい、おいしい、いや、ピュアレベル高い、さすが、さすが全能。ちょっと疑ってたもんね、ちょっと疑ってたこの値段で大丈夫かよみたいなちょっとね、悪態ついてたけど、どうよ、でも実際、いや、さすが JA、おいしいよ、さすがですね、これ。じゃあ肉を食らい、肉を食らい、牛タンはまあまあまあ豪州産だけど色はすごい綺麗だね、うん、管理がすごいいいんだもんね、多分、うん、食べ放題自体は結構レベル高いです。レベル高い、うん、だって値段的にも安いのにこんなにいい肉っていいよね、うん、タイムが短いんだよね。でもさ、1時間も食い続けてらんないから、ね、毎回毎回。まあそうね、辛みも一応いとくか、本当はずっとこれでいいんだけど、そうそれだともったいないとりあえずね、絵にならないと違うものを頼む。豪州産牛タン、いただきます。これはこれで普通にうまいと思う。あ、うまい。ソファーがボッテガみたい、うん、ボッテガじゃないこれ。ソファーボッテガだわ。ソファーボッテガ。ハラミのタレと上カルビのタレ、はい、こちらがハラミのタレです。ハラミ、これはもう豪州産だね。影響されてるから、影響されちゃってるねこれ、うん、じゃあ豪州産のハラミから。ハラミ、うん、普通にね、これもなんかね、普通にめちゃくちゃ美味しそうな色ね、うん、めっちゃ綺麗だ。色大事だからね、色大事、うん、当然着色料は使ってないはずだから、当然それはね、さすがに JA さんだから。本当ゴージャスだな、ね、これ食べ放題だったらいいよ、うん、じゃあよく焼きましょう。上カルビ、上カルビ。うん、まい、うん、
がとうございます。いっぱい頼んだ。一応ね、バリエーションで。おいしい。全部色きれい。全部色がきれい。まあさすがだよ、そこは。小学校の時にさ、アメリカから来た ELT の先生いたじゃん、英語の先生。いたね、うん、その先生に向かって同級生の男の子がこれをやってめっちゃ怒られてた。でもあの先生全然活用されてなかったよ。そうね、よく考えたらもっと活用すべきだと思うな、マジで。一緒に給食食べたよ。あ、おいしい。うまい、うん、うまい。これ早い、これ早い。ちょっとレアぐらいの感じで食べる。これは肩ロースかな、多分。うん、すげえ。いただきます。いただきます。特選ロース。うまい。うまっ。あ、はい、これはリピート、リピートターン。普通に和牛を食べ放題なのに、うん、やっぱこればっかいっちゃう、やっぱこればっかいっちゃうんでね。やっぱ昔タン全然食えなかったっていうね、あるんだよね。そうね、昔家族で焼肉行ってもタンは出てこなかった。だからそういう頼む空気じゃなかった。そう、なんかランチセットみたいな、ファミリーセットみたいな、そう、ね、ファミリーカルビセット。そうそうそう。でもあれがすごい贅沢だったね。年に1回誕生日の日に行けるんだよね。そう。で家族5人で行って会計が7000円とか。もう俺当時たっけーって思った。うわー、うち金持ちじゃん。小学生の時だもんね。そうそうそう。7000円かい、たっけーみたいな。うちすげーみたいな。こっちの方が火が強いね。こっちが若干弱い。結局牛タンうまいな。今日はこれ近所だったらもう何回も来るな。ね、全然いけるね。はい、あ、ありがとうございます。これもリピートだね。これうまかったな、ロース。いただきます。めっちゃ来るな。これすき焼き。ああ、なるほど。すき焼き風でお召し上がり。ね。先に卵溶いといた方がいいよね。うん、これすぐ焼ける。これすき焼き風の多分味付けだから。卵もさ、黄身、うん、白身を抜いてあるね。うまそうだね。多分もうこれぐらいでいける。これも多分レア目で。すき焼き風に。
うん、うまい、うまい、うん、ちょっと、あ、すごい、うん、おいしい。食べ放題ってさ、出てくるのが遅いとさ、その分時間ロスするから損した気持ちになるじゃん。ここはもうすぐ出てくるから、うん、めっちゃいい、結構いいよ、リズミカルに来る、リズムがいいよ、リズムが、うんうん、でやっぱリズム大事だから、うん、踊るように刺すから、マホメド・アライ、マホメド・アライ・ジュニアこれ汁物好きですよ汁物好きっすね、これ汁物好きなの。普段何食べてるって聞かれたら、まあ、大体汁ほんとそう、ほんとそう、汁ばっかすすって生きてる、いつだって泥水すすって生きてきたよアイスで肉を食らい、酒を食らい、女を食らう、強い男とはそういうものだ。これはファイナル、ファイナル牛タンかな、本日の、うん、もうね、時間的にもファイナルお冷やはまだか、ファイナルウォーターない、ファイナルウォーター、これのファイナルわかめスープがないけど、そう、忘れてたなんかわかめスープもなんか若干凝ってる気がするな、凝ったわかめスープ、うん、凝ってるよね、なんかこれでファイナル、まあ、何かしらのミスは犯すよな、1日1回は。マジでノーミスないんだよな、どんだけ入念に準備してミスらないようにしてても必ずミスをするから、うん、こんなちっちゃいシンクで洗い物やってて、うん、菜箸2本だけ残しとくっていう菜箸1組だけ残すっていう、見落としちゃうんだよな、うん、シンクを切るように菜箸がこう置いてあるんだよその周りの皿とかしか洗ってない、うん、菜箸のシンク残しはこれずっと俺多分忘れないと思う思い出だ、いい思い出だわ。いやいや、美味しかった。別にないよ、いつもなんとなくふわっと終わってるじゃん。肉が吹き出す塗装するにして最後にカウントセントしまった。やる気の山の頂点で非常事態宣言、残念の再起動。